喜び。GS 準優勝回数史上最多に。チョコって、もしかして GS お皿コレクションも、歴代ナンバーワン。ペペが皿11枚あるけど、チョコ抜いたんかな。チョコは多分これで13枚目だ。やっぱトップか。チョコも大概だな、すげえわ。前後でも皿ゲットして、生涯グランド皿無達成しれ。もっとも GS 決勝で負けた男。さすがに今回は、楽ドローが過ぎてもう決勝行くのも大変になるだろ。最後の皿かもしれんぞ。37やっしゃーない。よくやっとる。皿の数稼いだのはフェデとジョコは、ナダルのせい。マレーはジョコのせいかな。特にナダルのせいがでかいな。カラスって無皿なんだよな、まだ。16歳も差があるんだから、こうなるのが普通なんだよな。皿の内容を分析すると、誰がジョコビッチのライバルや天敵なのか、ってのがよくわかる。アルカラスはすでにフェデラーより GS 決勝でジョコビッチに勝ってるのが驚きだ。誰よりもトロフィー持ってんだから、問題ないわ。カラスが出てくるまで楽に取れてたからまあええやろ。シルバーサラム、ナダルはこのまま逃げ切りそうだけど、チョコはどうだろう。